どこかというと滋賀県大津市にある近江神宮。しかも格好は袴です、はい、どんな先生かなという。今日これからですね2回目の配信ということでこの4人で頑張っていきたいと思います。緊張してますか？してます。ありがとうございます。ありがとうございます。こちら、先日近江神宮から実は招待状をオンラインウォッチアカデミーにいただきまして、こちらを持って今日は参列に参りました。どこかというと滋賀県大津市にある近江神宮。朱色の楼門が非常に綺麗ですよね。私たちはこうやって今回招待状ということで招待されて参りましたけれども、もともとはですね近江時計学校というね非常に歴史のある学校があります。そちらの方々と一緒に今日は時計の神様を祀ったこの神社の老国祭に初めて参列をしていきます。久野先生おはようございます。はい、おはようございます。今日6月10日、はい、老国祭の本番ですけども、はい、素晴らしいですよね、はい、ご来本当に今日はご来ありがとうございます。たくさんの時計関係者でそうですね、はい、いらっしゃってますね、このように、はい、門付き上がってるんですか？門付きですね、はい、夏よ、はい、今日は忙しいと思うので始まる直前の短い時間ですけども、染谷さんに再会できたという報告です。株式会社中澤置時計、ブレパスが多く前期し、おめでとうございます。はい、今ね片付けの最中なんですけれども、ご覧の通り綺麗な衣装を着たうねめのお二人にお越しいただきました。近江時計宝飾専門学校の現役の学生さんお二人です。お名前をいいですか？3年生の西岡恵里と申します。西岡恵里さん、じゃあもう一人。2年生の平村恵美です。初めてですか、こういううねめに選ばれたのは？私は今回実は 2回目。2回目、はい、じゃあもう慣れてる？いやいや、もう緊張しすごいね。しし熱くない？もうすごいことになってます近江時計学校の現役の学生お二人です。いつもは、ね、近くの、ね、校舎で、ね、勉強してるんですけども、みんなに声かけられた？いや、もう結構遠巻きに皆さん。あ、そう。全然ちょっとこんな感じで。じでいや、でもね、すごい似合うんですよ、二人とも。ねえ。将来はじゃあ二人とも時計主義を頑張ると。はい。はい、じゃあこれからも応援してます。頑張ってください。はい、ありがとうございます。以上、二人でした。
現在染谷さんが、染谷先生ですね、旋盤の実演作業、転身制作を行っております。焼き入れ後、熱処理後なんでね、本当はね難しいんですけど、染谷先生がやるとね、なぜか上手なんですよね。もうサクサク真鍮のように切れる、しかも格好は袴です。時の記念日の老国祭の後、教室見学の最中です。切削面が非常に綺麗。はい、まあ、引き目って言われるそのバイト目ですね、はい、それと、まあ、もちろん寸法ですね、そういうのも、まあ、意識するようには伝えたい。出来上がりの切削した面が、そうですね、切削面が、まあ、綺麗になるように。あれ、もしかして小林先生ですか？そうです。あ、偶然。いつからここの先生に？10分ほど前に臨時の先生だそうです。臨時の先生として触らせてみます。飛行大阪校の、私の元同僚小林先生が今日は臨時で転身制作の実演をされています。非常に上手です。すぐこれぐらいできますか？すぐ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 、私が作ったらもうすぐすぐすぐ1日ぐらいで。いや、3日ぐらいかかるから。非常に、非常に先生楽しそうですね。何が気に入ったんですか？これですね、まずこのバイトがよく切れる。バイトの切れ味最高だよね、それね。あとは旋盤とカメラと。そう、旋盤と、顕微鏡と。はい。いや、すごいいいですね。まあ、磨くときはですね、こういうラッピングフィルムを使って先端をですね、その磨いてあげるっていうやり方もありますので、皆さんぜひ実践してみてください。では壊さないように切削してみます。おおおおおお、切れる。すごい。めっちゃ切れる。このバイト欲しいね。ね、いいっすよね。顕微鏡よく見える。ね、このテレビつなげるってことは、そのままテレビを流せる。流せる。収録もできるし、配信もできるし、これ優れもんだね。欲しくなった。ね、欲しくなった。うん。まあ、とにかくこの顕微、まあ、セットだよね。なんか自分が上手くなったような、そんな。ね、本当に何でも作れる。以上、小林先生と藤本の旋盤講座でした。はい、今ただいま近江時計学校の教室に来ております。老国祭の後のですね、教室見学をね、急遽、場所をお借りしました。なんとね、さっきね、小林先生に会いましてね、と一緒にですね、先生は仕事で生徒さんの引率で来ております。老国祭に来ました。老国祭、はい、見学楽しかったですよね。素晴らしいですね。はい、せっかくなんで、今日はね、こちら隣にいる小林先生、はい、どんな先生かなという。どんな先生、はい、まあ、本当に気さくで話しやすくてまあこんな感じで、まあ、授業楽しくやってくださりますし、はい、まあ、授業の、まあ、基礎の内容だけじゃなくて、やっぱり実践で働いておられた方なので、そういったところも、仕事ベースのところも教えていただけるはい、本当にいい先生というように今言わされております。めっちゃ楽しそうな、なんか雰囲気伝わってきましたね。はい、どうですか小林先生、なんか言わせた感が。言わせた感ないですね。ない。あ、でも本当に、まあ、あの学校は、うん、学生のみんながこう、なんだろう、楽しく自由にできるようにはしたいなと思ってますし、まあ、厳しい、ね、世界ではあるんですけど、うん、私は学びの環境なので、教えることを一番考えて、学生のみを考えて、学生のみを考えて、もちろん、はい、もう自分の身は粉にしてやっております。よろしくお願いします。以上です。ありがとうございました。